like that way.手をはめられておる。 舌を噛みちぎったのか。 血だまりだ。 何に耐えておった。 社会人、行け、ワッパ。裏切り者のすげがさし、死であがなうがよい。侍なぞ本物の武人とは言えぬ。我らが武勲を抜け抜けと盗む野党も同然。覚悟しろ。かかってこい。 育ちの軟弱者め。所詮この程度か。息を切らしておるぞ。 Yeah!
さらば、浪人。枯れ野にて龍騎一つを忘れざる昔の遺憾今は虚しき
黙れ浪人。何用で参った？浪人ではない、酒井仁と申す。侍？ならば御前に会われよ。麦谷の佐藤さだ。さあこちらへ参りましょう。まず御前にご挨拶。侍の言いなりになって戦に出たのが誤りだった。このお方が麦御前です。麦谷へようこそ。蒙古に知られておらぬようですな。ありがたいことにね。ここでは争いなんて幾とせもご無沙汰。太刀を抜けばうちの者が黙っちゃいないよ。その掟を守りゃわけもなく切られることはないけどね。さてそれじゃあ御用を伺おうじゃないか。仲立ちの五郎を探しておる。ふん、なるほどね。今頃下で酒をしこたま飲んでるはずだよ。仲良くしてやりな。まずは飯を。礼を言う。また会いたいもんだね。あんたとは助け合えそうだ。早く船で海に出たいな。海しぶきを感じたり潮風が恋しい。お主が五郎か。だったらどうだったんだい。そういうあんたは。酒井と申す。なに、侍はみんな死んだろう。生きているか確かめるか。だがその前に聞くんだ。志村殿から借りを返せとことづかった。志村様が何をしろって？本土まで下踏みを届けろ。そいつは高くつきますよ。まして蒙古が海を封じてるんだ。借りがあるのだろう。これで返せ。やるしかねえってことだ。駒田浜の戦で志村様と一緒に借りも消えたと思ったんだ。だから飲んでたんだよ。祝い酒ということか。弔い酒だ。俺らなんかを守るために大勢が死んだんだからな。だろ？そう思うのなら覚悟を決めて戦いに手を貸せ。だけど戦える侍がいないだろう。加勢は得られる。お主が下踏みを届ければな。生きてるだけで幸運だと思わなきゃね。俺んちはここだ。入りな。この囲みはやすやすと抜けられねえだろうな。文はあんたが持ってるのか？ご当人だ。赤島の海岸にいらっしゃる。なんとかしてみるか。水戸岳砦の近くに船を隠してある。この地図に目印を書いた。そこで落ち合おう。金を返すまでこっから動かねえぞ。まずい。浪人が何用だ。あ、これはこれは、なぜ五郎の家なんかに。なんだと。いや、出直します。誰か娘を知っていたら教えてくれ。誰か娘を見てないかい。クメどこだい。もうこの呪いが体に合えばいいのに。
見てみよう。その鎧はついにそれを着て戦う時が来たか。かたじけないことです。ウムギ谷で五郎を見つけました。酔っておったか。覚ましました。御身への借りを返すため本土へ船を出すと。悪人も使いよう。あやつほど海を知る者はおらん。この二人が下組の使いですか。そうだ。小太郎も太郎も中遊の士。鎌倉への書状を託すにふさわしい。五郎曰く近くで落ち合い船へ案内するとのこと。宵闇に紛れて立つぞ。その時までに戦支度を済ませろ。はい、叔父上。頃合いだ。皆馬に乗れ。いつでも立てます。油断せず。野党にも気をつけよう。ここへ。ことがあるようだな。こうしてみよう。五郎と知り合ったいきさつは。お金製の殻の絹を売っておったのを捕らえてな。絹を燃やし放免してやった。あやつはご金製に背いた。なぜご放免なさったのですか。力はな、加減して用いねばならぬ。弱すぎれば侮られるが、強すぎても好機を逸してしまう。もうこの囲みは熱い。ゴロは抜けられるでしょうか。抜けるしかない。我らが捕らえられたらどうします。死を恐れてはならぬ。勇気を持ち、守るべき民のことを忘れるな。志村様。ゴロ、船はどこだ。こちらに。生きてらっしゃったとは。よかった。よく引き受けた。見直したぞ。まあやるにはやりますが、岸を離れることなく沈められちまうかもしれませんよ。物見の兵が船に行参いますから。では奴らの気を他にそらさねばな。止まれ。ここからは歩く。水戸だけ取りで我が父が槍川家から奪ったものだ。今や猛虎の砦。
侍が二人で奪い返せば肝を冷やすだろうな。砦の中で騒ぎを起こせば、船の物見も目を向けるはずだ。五郎、これより我らは砦に押し入ってくる。その隙に船を出せ。ダメです、死ぬおつもりですか。いいから、下踏みを届けろ。馬では気づかれる。歩いていくぞ、良いな酒井。猛虎は手ごわい敵だが、食いさえつければ勝機はある。それだけで砦を落とせますか。多勢といえど一斉にはかかってこられまい。幾たび敵の不意をつけると。初手だけで十分、残りは斬るのみだ。猛虎の兵だ。隠れて行けば。敵に背を向ければ背中に逃げ傷を受けるぞ。見上げた上達ぶりではないか。こやつら恐れをなしておるぞ。それでこそ武士。ありがたく存じます。不覚を取るな。急に隠れて。よし、酒井、続け。騒ぎを起こしてやれ。もうこの船にいる兵の目を残らず引きつけるぞ。
敵の目を集めたようですな。足を止めるな。切り捨てて進め。教えた甲斐があったわ。見上げた上達ぶりではない。まだ入り江とは何があった。
猛虎に見つかったな。奴らの船に追われればひとたまりもなかろう。いえ、我らがおります。それにこの火槍も敵の兵器だぞ。それを使うと今は味方の命が肝心。操れるのだな。やってみせます。もうこの船を潰せ。砦の兵は任せろ。叔父上、ここで死ぬつもりはないがな。新手の船が来よったぞ。五郎の船に近づけるな。やりました。もうこの船が燃えています。撃ち続けろ。このまま距離を取らせる。来よったぞ。五郎の船に近づけるな。やりました。もうこの船が燃えています。撃ち続けろ。このまま距離を取らせる。一度ならず猛虎の狙いをくじくとは。叔父上の教えに恥じぬようにと。それどころではない。まこと立派になったもの。成長したな。あの下踏みには上申もしたためてある。お前を志村の後継ぎにするとな。叔父上、心中では常にそなたを後継ぎと思っておったが、この戦が終われば世に知らしめる。いつの日か民はそなたを頭と仰ぐだろう。わしの後を継ぎ地頭となるのだ。将軍様の下事情によってな。私が務めを果たせるでしょうか。果たせるとも。援軍がつくまでの間もことを進めておかねばな。お考えが。兵を増やさねばならん。
お前の友を連れ、槍川で味方を募れ。ユナに会います。終わったら我がクバラの陣所に来るがよ。その後、共にハーンから我が城を取り戻し、対馬を救う父と子として、将軍様も勝利を祝ってくだされよ。離れることになるな。くれぐれも用心しろ。